愛知県豊田市、年間16兆円を売り上げる世界企業がある。トヨタ自動車。年600万台の車を生産する。しかしトヨタは昭和25年、倒産の危機にあった。戦時中、軍用に作ったトラック、故障で売れなかった。銀行に融資を止められた。給料が払えず、6000人のストライキが起きた。創業の社長は辞任に追い込まれた。命運を託されたのは、叩き上げの主任、中村健也。国産乗用車の開発に打って出た。部品総数2万点。しかしバネは折れ、車は2つだ。国は言った。日本に乗用車など作れない。3歳児がオリンピックに出るようなものだ。そこにアメリカから誘いの手が伸びた。うちの車を作らないか。その時リーダーは茨の道を決断した。これは自動車王国日本誕生の壮絶な物語である。風の中のスバル、歌の中の銀河、みんなどこへ行った。よく子供が草原の手街角のヴィーナス、みんなどこへ行った。今もられることもなく、どこにある星を誰も覚えていない。人は空ばかり見てる。もうダメよ、高い空から教えて。その星をダメよ、その星はあの子に行くのだろう。今日は国産初の本格的乗用車を特別に持ってきていただきました。これです。昭和30年発売のクラウンです。懐かしい。丸っぽいですね。こう日本人のこの曲線を出すのが大変だったんですね。さあ、乗ってみましょうか。乗れるんです。あれ？のんびらですね、こうね。このね、乗り心地とですね、乗用車の場合は、あとは安く供給するために大量生産。この2つがもう絶対条件なんだよね。プロジェクト X 挑戦者たち、今日は自動車王国日本誕生の物語です。昭和21年、日本。どこまでも廃墟が続いていた。愛知県の片隅に空襲を免れた工場があった。創業から9年のトヨタ自動車。従業員は6000人。戦時中作った軍用トラックを復興用に改造。
再開にこぎつけた。その車体工場に叩き上げの主任がいた。ラインを見回るが指示はしない。相談されても応じなかった。中村健也、33歳。人を射抜く眼差しだった。部下の藤井義弘、中村が来るたび放りついた。ちょっとやりつきがたいことはやりつきがたいですけどね。目が鋭いし、そういう意味ではちょっと威圧感はありましたね。中村にはもう一つの顔があった。毎日付き合いをすべて断り、家に直行した。1万冊もの蔵書が並んでいた。数学、材料工学、デザイン、読書に没頭した。目的はただ一つ、国産乗用車を作ることだった。かつてキリスト学校の時、一つの雑誌が目に留まった。会社を起こしたばかりの豊田喜一郎の記事。国産車を作り、国を豊かにしよう。現場に飛び込んだ中村。その日を待ち焦がれていた。妻の水子。今をいつも読書で占領された。寝転がってなくていいよ、全部自分も。っていうわけでもないけど。終戦から3年が経った。会社は乗用車開発に乗り出す気配はなかった。中村、我慢ができなくなった。意を決すると役員室に乗り込み、便宜書を突きつけた。乗用車を作りたい。金を工面してくれ。要求金額は25億円。会社の利益60年分だった。皆、呆れ返った。乗用車は30年前からアメリカの独壇場だった。1日8000台の大量生産システム。日本の乗用車など、夢物語だった。中村は睨んだ。数日後、その権利書を見つめる男がいた。社長、豊田喜一郎だった。創業の夢、乗用車開発。同じ思いの男がいる。喜一郎は工場に中村を訪ねた。待ち望んでいた言葉を放った。トラックは頭打ちになる。乗用車のラインを立ち上げよう。喜一郎は銀行から巨額の金を借り、巨大クレーンにプレス機、次々に買い込んだ。乗用車に向け、舵が切られた。しかし1年後だった。日本を震撼させる男がやってきた。経済特使、ジョセフ・ドッジ。インフレ抑制のため、銀行融資にストップをかけた。金が借りられず、
復興途上の会社の倒産が始まった。トヨタはその直撃を受けた。トラックの売り先が潰れ、代金が回収できない。銀行に追加融資を頼んだが、拒絶された。代わりに2億円の借金返済を迫られた。給料が払えず、労働組合が決起した。社長を突き上げ始めた。抗争の先頭に立つ男がいた。技術部闘争委員長、長谷川達夫、34歳。異色の過去があった。元戦闘機技術者、28歳で設計主任を任された。自動車業界に転身したが、技術の低さに魅力も湧かなかった。自動車産業に入ってみて、なんという格差があるだろうと、もう悲しくなるぐらい、私の人生はもうおしまいだと。長谷川は労働争議に燃えた。ストライキだ。全従業員6000人が仕事をボイコット。叫んだ。乗用車などを夢見たからだ。乗用車が我々の生活を脅かしている。葬儀のど真ん中に飛び込んだ男がいた。中村だった。言った。こんなことでは共倒れだ。その声はかき消された。工場に戻った中村。目の前でトヨタ倒産の噂を聞きつけたメーカーが納入したタイヤを持ち去っていった。葬儀は最悪の結末を迎えた。1600人の人員削減が決定。その責任を取り、喜一郎は社長の座を去った。中村、呆然と立ち尽くした。国産乗用車の夢が消えていく。そもそもの国産乗用車の開発の話っていうのは戦前からあったんですね。トヨタ喜一はその夢だったんですね。日本は勝負できるのは技術だけだ。だから技術の推である乗用車を開発すべきだと考えていたんですが、本当に厳しい状況になってしまいましたね。会社自体の危機ですよね。世の中全体に混沌とした時代ですからね。昭和25年7月、機器の工場に連絡が入った。相手はアメリカ陸軍、軍用トラック4000台の注文だった。朝鮮戦争が勃発、アメリカは軍用車両の調達に追われていた。トヨタの工場は沸き返った。倒産を免れた。中村も動き始めた。これで乗用車プロジェクトを立て直せる。トラックの需要があるうちにやるしかない。そこにとんでもない知らせが飛び込んだ。相手は世界最大アメリカフォードだった。日本に続々と高級乗用車を送り込んでいた。そのフォードからトヨタに提携の誘いが持ち込まれた。
うちの車を作らないか。技術者を派遣する。大きな判断を迫られた。春が中村の家に一人の男が訪ねてきた。常務の豊田英二。フォードの車が手に入った。乗ってみないか。黙ってうなずいた。二人は暗闇を進んだ。滑らかな乗り心地。圧倒的な技術だった。不意に英二が切り出した。道が二つある。技術をもらうか、独自の道を貫くか。中村は窓の外を見た。ある言葉を思った。生まれつき体が弱かった中村。長くは生きられないと医者に宣告された。13歳で結核に倒れた。母の律、鶏ガラでスープを取っては飲ませ続けた。母は言った。何事も諦めてはいけません。中村が回復すると間もなく亡くなった。中村は英二に答えた。勝負させてください。翌日、役員室に呼ばれた。乗用車開発の全権責任を与える。中村のために作った肩書き、主査となった。乗用車の設計仕様を乗り始めた。最大の顧客はタクシー会社。訪ねると外国車の性能を聞き回った。フォードにヒルマン、外国車を超えるにはどんな性能が必要か。帰りは深夜0時を回った。あるよ、足が止まった。夕食を食べずに妻の瑞子が待っていた。中村はやけに大きな音を立てて座り、ぶっきらぼうに言った。早く寝ろ。お前が病気になったら、俺が困るじゃないか。優しいのを表現するのが下手な人でしたね。確かに。俺は優しいぞなんて人に見られたくないって、多分そういうとこあったんじゃないですか。3ヶ月後、乗用車の設計仕様をまとめ、メンバーに披露した。皆、息を飲んだ。エンジンは独自開発。R 型 1500cc。最高時速100キロ。ボディは流線形。独自の観音開きドア。足回りには日本の悪路への秘策があった。衝撃を吸収するホイールバネ。部品総数2万点。無謀すぎる。反発するメンバーに言った。ここで引いたら国産車に未来はない。技術は絶対に妥協しない。
工場に不思議な装置を持ち込んだ。これで組み立てスピードを上げる。スポット溶接機。重ね合わせた鉄板に電極を当て、熱で接着する。鍋の取っ手をつける簡便さに目をつけた。チームにあの男がいた。葬儀を指揮した長谷川達夫。設計から製造に回されていた。航空技術者だった長谷川。こんな溶接、論外だと思った。溶接の信頼性は問題だと。おそらく反対したのは10人の中の9人が反対したでしょうね。9ヶ月後、足回りだけの作者が完成した。工場の横の空き地に押し出した。新型のエンジンがうなった。固唾を飲んだ。テスト走行開始。30分後、試作車が姿を現したとき、皆、叫び声を上げた。コイルバネは衝撃で折れていた。溶接で継いだフレームは剥がれていた。亀裂は車の骨格全体に及んだ。そこにニュースが飛び込んだ。日産がイギリスのメーカーと提携。昨日、いすゞも続いた。タクシー会社は喜んだ。外国車が安く手に入る。さらに、とんでもない言葉を聞いた。日銀総裁の言葉。国力のない日本に乗用車など無理だ。アメリカから買えばいい。壊れ続ける部品。引きつける逆風。プロジェクトは暗礁に乗り上げる。スタジオにゲストにお越しいただきました。元プロジェクトメンバーの長谷川達夫さん、そして藤井義弘さんです。どうぞ。瀬川さんは、フレームとかバネが壊れてますね、あんなに。そもそもね、僕の要求が、外車のような乗り心地がいいということだったわけですよね。日本はアウトロばかりだから、無理な気はする。藤井さんはボディの製造を担当していらっしゃいましたけど、ボディの構成している板厚がですね、たった1ミリなんですよ。一つ押さえれば、やれるし、らしいですね。はい。そもそもですね、この乗用車を作ろうという話を、技術を持って会社を構成しようというその熱意に私たち感服しましてね、誰でも自動車の夢というのはね、乗用車でなきゃ意味がないんですよ。乗用車をやりたいと。昭和28年2月、テストのたびにバネは折れ、溶接は剥がれた。不満が爆発した。見込みもない設計にいつまでこだわるつもりだ。メンバーの長谷川達夫、中村に
設計の変更を迫った。直してくれ、直してくれと何回言ったかは知りませんよ、私は。もう何十回ですよ。しかし、譲らなかった。スポット溶接を諦めれば、手仕事の時代に逆戻り。大量生産は無理。バネを諦めれば、乗り心地はトラックなり、乗用車とは呼べない。ボディのプレス現場も揉めていた。流線形を目指し、機械を調整したが、鉄板に穴が開くばかりだった。担当の藤井義弘、中村に相談し、一括された。自分の頭で考える。嬉しかったですね。無視された感じですからね、それは、ちょっと、シントルとか、ね。中村は深夜、自宅で机に向かっていた。積まれていたのは、プレスの専門書、藤井の課題だった。信念があった。下手な指示は、部下の独創性を殺すだけだ。その夜、妻の瑞子にぽつりと漏らした。初めて聞く仕事の悩みだった。人に親切にするのも力のいることだから、生優しいことで人に本当に親切にしようと思ったら、途中で手を見てやめてしまうような親切ならやめろということだったと思うんですけど、最後まで見てやれるのを親切にする。数日後、藤井は中村に声をかけられた。鉄板を見直そう。鉄鋼メーカーと交渉する。すぐさま二人で向かった交渉の場。中村は黒板に向かい、書き始めた。鉄板の柔軟性を邪魔するのは、炭素、リン、窒素だ。さらに微量だが、クロム、マンガンの含有量も9位だ。藤井は痺れた。すぐにパッとこう答えるとね、びっくりしましたね。これは仲間いるかなと。それで初めて思いましたね。中村は皆を集め、言った。開発は夜行列車の運転と同じだ。先が見えなくても、度胸で走り続けろ。馬場隆、鳥肌が立った。うまくいくかいかないかわからないから開発するんだ。結婚の確率が 50% なんなら、結婚がならないか。30% でも、挑戦する価値がある。メンバーの顔つきが変わった。折れたコイルバネ担当の森谷茂。神奈川のバネメーカーに向かった。奇妙な実験をしていた。小さな鉄の玉を猛スピードでバネにぶつければ、耐久力が上がる。森谷は一か八か、その方法にかけた。バネが格段に広くなった。長谷川は思った。
設計を頑として変えなかった中村に、ああ言った。中村さんの決断というのは深刻ですよ。そこを決断したのはあったです。それはその技術者の根性です。俺も何かやらねば。長谷川が向き合ったのは、剥がれたフレーム。重ね合わせる2枚の鉄板。隙間ができ、スポット溶接がうまくいかない。なぜ2枚の鉄板がずれるのか、突き止めた。当時、鉄板を切り出す型紙にベニヤ板を使っていた。ベニヤは湿気で反り返り、寸法が狂っていた。元航空技術者の長谷川。目をつけたのは、アメリカの航空機メーカーが使うポリエステルフィルム。扱う商社を訪ね、分けてください、と頼み込んだ。とにかくそこに行こうという気持ちが一緒になったらもうこれいいですね。フィルムの精度は高かった。均一に切り出された鉄板、スポット溶接ががっちり止めた。試作車は走り始めた。凸凹道でも壊れなくなった。藤井のもとに中村が改良を頼んだボディの鉄板が届いた。あとは俺がやる。目指すは流線形のボディ。強く引っ張れば割れる。抑える力を分散させるため、なんと油を塗った。昭和29年夏、メンバーが見守る中、藤井はプレスのボタンを押した。見事な流線形のボディだった。その瞬間、声を聞いた。できたな。中村が笑っていた。いつの間にかね、後ろになって、できたなっていう、私と思ったんですよ。妥協を許さなかった車が完成。中村は王冠、クラウンと命名した。外国車との競争が待ち構えていた。そこに新聞社から前代未聞の申し出が来た。5万キロ離れたロンドンから東京までクラウンで走らないか。出来たての車、中村は言った。今こそ国産技術の力を見せる。昭和31年4月30日、ロンドンを出発。3週間後、パリを通過。凸凹道に突っ込んだ。守谷のバネは衝撃に耐え続けた。アルプスの雪、砂漠の猛暑、走り続けた。中村は新聞の投書に目を留めた。
ブラウンがあんなに頑張っている。我々は国産技術に自信を持つべきだ。スタートから8ヶ月後、東京にゴールイン。大歓声に包まれた。湧き立つメンバーは言った。パーティーを開こう。主役は中村さんだ。しかし、中村、一人帰宅した。祭りとパーティーが何より苦手だった。俺の親はそうだって言ったんですよ。なんていうか、俺には用がないと、あんな式に出る用がないと。そういう感じでした。その日、中村は何もしなかった。子供の横で穏やかに笑っていた。瀬川さん。上映者。その時はね、ほっとしました。それは確かです。だけどね、もっと高い技術の競争をしなければならない時代がきっと来ると、新しいスタートラインについた。やらなくちゃと。この方が大きかったですね。兄さん、中村さんは褒める言葉って一言なんですね。できたな。背筋伸ばしてですね、ゆっくり重みのある言葉で喋られる、まず引き込まれるような信頼性ありましたね。中村さんもよく勉強してたようですね。優秀なエンジニアというものはですね、一つの技術のテリトリーがあったとでは言われないんです。大技術のが専門であり、なおかつ電子技術が専門であるとか、2つあれば立派な技術者、3つあれば天下の技術者。開発は度胸だ。時々人間ですから悩みますよ。それでついさらっと安気についちゃった。因縁に基づいてやるときには度胸がいるんです。人を説得するにしても、自分自身を説得するにしても、度胸がいりますよ。ありがとう。不安なものなんです。それは不安のないようなボンクラ製品で、目もくれますよね。そのギリギリのやつをすり抜けたやつが有名品、世に残る名作なんですよ。何でもそうですよ。皆さんが作った初代の車をスタジオにお借りしてきました。一緒にご覧いただけますか？一番やはり記憶にあるのは観音開き。観音開き。中村さんの言うには、これは、花嫁さん、国技術高島田の花嫁さんに乗っていただかなきゃいかんので、そのことのことだけ締まりが悪くてね、なかなかこう締まらなかった。だからこれはその安全上絶対反対だと言ったんだけど、さっきの高島田論が出てきましてね、どうしても言うことを聞いてください。そんなにあったんです。譲らなかった。クラウン発売から5年、生産は6万台を突破。トヨタの経営は持ち直した。タクシー会社は外国車をやめ、次々に国産車に乗り換えた。間もなく国が新しい方針を打ち出した。国民車構想。日本の道路は日本の車で埋め尽くそう。開発のリーダー、中村健也さん。その後、役員の要請を断った。
思議な研究に没頭した。ガソリンだけに頼らず、電気も利用する走行システム。資源のない日本に見合う車を求め続けた。80歳を過ぎても大型コンピューターに向かい、自ら書いたプログラムで熱力学の計算を続けた。妻の瑞子さんは難しい顔で考え込む夫を見守った。いつも考えてる人だなってことは感じましたね。人にわからんことを考えるっていうのは楽しいかもしれませんね。不思議な研究を始めて33年目。それを基礎に信じられない車が誕生した。世界初のハイブリッドカー。驚きの燃費を達成した。中村さんは翌年、金婚式を挙げた。その3ヶ月後、日本の乗用車の道を切り開いた男は、静かに去った。生涯後輩に語り続けた言葉がある。開発は先の見えない夜行列車。度胸を持って走り続けなさい。